こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークではチベットやダレイラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。バイデン大統領がチベット中国紛争解決促進法に署名し、チベット人は歓喜に満ち溢れました。中国政府はチベットの世界小5、6にあるチベットの学校にも閉鎖を命令しました。ペンバスリン主席大臣はラダックのチベット人居住区の訪問を終了し、アメリカへ出発しました。カラムプマ・チャンラ文部大臣は日本の大学でシーラーニングに関して講演しました。ギャリルマ大臣はニマラモが語る真実と題された本を発表しました。チベット事務所キャンベラは習近平政権後の中国とチベットの関係に関するセミナーを開催しました。チベット事務所台湾は中道アプローチに関する啓発キャンペーンを実施しました。7月12日、ジョー・バイデンアメリカ大統領はチベットと中国の間の長年の対立の解決を促進することを目的としたチベット中国紛争解決促進法に署名しました。チベット解決法としても知られるこの法律は、中国政府とダレイラマ法の代理人、または民主的に選出されたチベット人コミュニティの指導者との間で、前提条件なしで実質的な対話を促進することを目指しています。また交渉による合意につながる対話の見通しを模索し、他国と協力して交渉によるチベット問題の解決を達成することを目指しています。またこの法律はチベットは古代から中国の一部であるとする中国の主張は歴史的に不正確であるとしています。アメリカの広報文化外交イニシアチブが中国政府及び中国共産党によって広められているチベットに関する情報、特にチベットの歴史的背景、チベットの人々、そしてダレイラマ法に関連する協議の情報に積極的に対抗すべきであると明記しています。3月初めの第65回チベット放棄の日にあたり、チベットで中国政府による人権侵害が続く中、チベット人への支援を再確認する超党派の連帯を示す決議案が議会に提出されました。下院での法案提出者はジン・マッカバン下院議員、マイケル・マコール下院議員、そして両党から多数の賛同者が集まりました。この極めて重要な法案はアメリカのチベットに関する政策を再強化するものであり、2002年のチベット政策法、2019年のチベット政策及び支援法案、2018年のチベット総合アクセス法といった重要な法案に続くものです。ペンバスリン主席大臣はアメリカ大統領議員及びチベット解決法を提案し進め、アメリカの法律として成立させたすべての関係者に心から感謝の意を表しました。Not accepting China's propaganda or China's assertion that Tibet has been part of China since ancient times, which the United States does not recognize and His Holiness has also not recognized. So this particular provision talks about countering China's false information or false narrative on Tibetan history, on its people, institutions, and His Holiness the Dalai Lama. And the last part of this act also talks about the territory of Tibet, which does not restrict only to Tibet Autonomous Region, which is being defined by China as Tibet, and they have now renamed as Xizang. But the law says that not only Tibet Autonomous Region, but regions outside Tibet Autonomous Region, like Qinghai Province, Sichuan Province, and also in Gansu and Yunnan, are part of Tibet. アメリカの人々と政府への感謝の意を表すため、中央チベット政権の主導のもと、さまざまなチベット人居住区でイベントが開催されました。
先週中国政府は世界遺産にあるチベットの語録でシラブの部林として知られている受賞歴のある自明源泉民族北上高等学校の閉鎖を命じました。情報国際関係省の人権部門によりますと、世界遺産の政府は学校閉鎖の真の理由を隠蔽し、捜索と尋問は18歳未満の僧侶や二層がいるかどうかを調べるために行われ、もし該当者がいた場合には厳罰に処すと脅したということです。情報筋によりますと、スノーランド科学アカデミーが運営するこのチベット極上高等学校の閉鎖は、チベット語やチベットの文化や宗教、アイデンティティを奪うため、近年同様に行われているチベット人学校の閉鎖に続くものだといいます。ゴロク地区の共産党書記や役人はいくつかの訴訟を起こし、圧力をかけ長年この学校の閉鎖を企んできました。シラノブリン学校の学生グループも中国政府が禁止しているチベット法規に書かれている宝石と指針の文章をグループのロゴとして使用しているとして訴えられました。このグループはチベット語の保存に尽力していました。また同校の創立者である自明源泉氏は、スノーランド牧畜協会と世界チベット貿易協会の会長という名目で賄賂を受けたとして不当に告発されています。6月28日の記事で報じたように、その告発は当初裁判にかけられ、自明源泉氏は何の罪も犯していないことが判明しましたが、チベット民族評議会のメンバーとしての職務から停職処分を受けました。ガンジュンシェラブのブリの閉校式は7月8日に行われ、110人のチベット人学生、スタッフ、そして同校の教授やラマソの出席のもと、盛大に卒業式が行われました。この学校は1994年に教師であったラギャ・ジメイゲン前氏によってマチン郡と五六地域、それぞれの政府の全面的な承認と支援を受けて設立されました。中央チベット政権のペンバスン主席大臣はラダックのチベット人居住権の公式訪問を終了し、今週はジャンダン、ニョマ、ソムド遊牧地域やカシュン固有関連の3つのインド・チベット国境に最も近い遊牧チベット人居住区を訪れました。主席大臣は居住地やプロジェクト現場の視察を行い、居住区の TCB チベット子ども村の学校を視察し、生徒や教師たちと短い時間ながら交流しました。主席大臣はこれらの居住点の声の中で第16回内閣の政治及び行政の取り組みとこれまでに達成された結果について述べ、長年にわたるチベット中国間の紛争について内閣が常に国際政治の変化に気を配り、その解決に向けた努力をしていると述べました。スムドのチベット居住区への訪問に続き、主席大臣はサメドのチベット住民の冬の居住地を訪れ、タンララ近くの牧畜地域でサメドのチベット遊牧民と面会しました。その後、主席大臣は公式行事のために礼へ向かいました。ペンバスリン主席大臣はスナムリングにある12人のチベット人キャンプをそれぞれ訪問し、進行中のプロジェクトを監督し、中央チベット政権内務省により作られた取り組みを検討し、チベット人住民の声に対応するため、スナムリング居住区のチベット人コミュニティの幅広い評価を行いました。例で、ペンバツニ出席大臣はラダック連邦調轄領の副知事、シュリ・ビディ・ミシュラシーやラダック丘陵開発評議会の最高執行評議員、シュリ・テシ・ゲンゼ氏を含む数名の高官と会談し、チベット住民の福祉向上に向けた支援を求めました。さらに、ダレイラマ法のアメリカでの治療が成功し、膝が回復したという喜ばしいニュースを伝えるとともに、最近制定されたチベット中国紛争解決促進法についても語りました。ペンバツニ主席大臣はラダックとの関係をさらに深め、地域社会の人々の声に対応できるようにし、ラダック訪問を終えました。スナムリングコミュニティホールで山場を迎えた主席大臣のチベット住民に対する心のこもった演説では、最近の法整備の重要性を強調し、チベット人デアスポラの目標の実現について解説しました。例の訪問の後、主席大臣は一連の活動のためにアメリカへ出発しました。
文部省のタランプマ・チャンラ大臣は、麗澤大学と千葉工場大学を訪問した際、チベットの教育制度について議論し、シーラーニングの概念と発展、そしてその重要性について、2つの大学の学生と教職員に説明しました。大臣は麗澤大学の広池元隆理事長と千葉工場大学の瀬戸熊治理事長に対し、チベット人学生の教育に対する貴重かつ継続的な支援に感謝しました。7月12日、天神デレグ・リンポチェが中国の高速化で亡くなってから9年目を迎えるにあたり、ニマラモが語る真実と題された本がチベット図書館ホールで発表されました。このイベントには、公安省のギャリルマ大臣、チベット文献アーカイブ図書館の館長であるゲシルハトル氏、特天神デレグ・リンポチェ奉仕委員会の会長であるゲシツリンドジ氏、そしてこの本の著者であるドジリンチン氏が出席しました。演説の中でギャリルマ大臣は中央チベット政権を代表して、天神デレグ・リンポチェを含むすべての愛国者の多大な犠牲とチベットの大義を主張する揺るぎない勇気に心から感謝の意を表しました。チベット事務所キャンベラは7月10日にシドニー大学で中国民主同盟と協力して、習近平政権後の中国とチベットの関係と題したセミナーを開催しました。このセミナーには著名な研究者、活動家、中国に関する有料な専門家が出席し、幅広い議論が行われました。議論は習近平の政策が中国とチベット関係に与える影響から、習近平の政権下での繰り広げられているチベットにおける文化的ジェノサイドにまで及びました。冒頭の挨拶でガマシンゲ代表は習近平の長期的な同化推進の一環として、中国がチベットの安全を保障化することで、チベット人を感化する政策を明らかにしました。チベットにおける中国の同化及び教育政策の専門家であるギャル博士は、習近平の全体的なビジョンである漢民族中心のナショナリズム政策について深い洞察を述べました。チベット事務所台湾のバワケサンゲン前代表は、中国・チベット紛争の平和的解決に向けた中道政策に対する中央チベット政権の取り組みについて説明しました。台湾チベット事務所は非政府組織と協力し、7月9日に台湾のチベットコミュニティと台湾人を対象に中道政策の啓発イベントを開催しました。グローバルチベット人民運動の中道政策推進会長であるゲシロプサン・チュンベル氏が中道政策の進化についての簡単な概要を説明しました。このイベントにはオンライン上でも6000人を超える参加者が集まりました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。